勢ですね。姿勢がやっぱり何よりも大事なので、ゆきえさんね、さっきの姿勢を正してるんだけどちょっと動く、こうやって動かない、なので皆さんちょっと立ち上がってみてください。はい、立ち上がります。ここがね、動かないようにするといいですね。胸が解禁、胸を開く、ね、この胸は相手を受け入れるということなんですね。だから赤ちゃんじゃなくてワンちゃん、犬のお腹だと思ってください。犬がね、無防備になってる時ってお腹出しますよね。あれが自分の胸、あなたを受け入れてます。ようこそ、私のためにようこそ来てくださいましたっていう気持ちで胸を向けます、ね、ではそこでもう一度、はい、姿勢を正して、はい、人差し指を意識してください。人差し指と、もちろん親指も全部つけるんですけれども、ズボンの折り目のラインにスーッとちょっと添えて下に下ろしてください。力を、はい、そんなに入れずに、はい、そうです。で、肩甲骨グッとちょっと後ろに行くような感じですね。はい、で男性も女性も、こういう場合もありますけれども、女性はやっぱり前に自然に組み合わされます。こうなるとね、幽霊になっちゃうの。こういう方が多いの。結構皆さんよろしくお願いします。なんとなくおかしいでしょ。これもコンパニオンスタイルで、これもあんまりロボット調でよくないので、本来のお辞儀はね、本来のお辞儀は自然にこうなんですね。これなんですね。日本の着物着ている方のお辞儀はこれはないんですね。全部自然になぞらえて手がいくだけのことなんです。だから重ならないんです、本来は。だから着物着てるね、お侍さん、武士もね、そうですよね。こんなことやってる人はいないので、かといってこれもあまりないので、自然に手が下ろしていく。これが本来の日本のお辞儀と言われているので、ただ今やはり自然に、女性はちょっと重なる程度で、ここにちょっとひし形、ここに隙間が少し出ると綺麗に見えるんです。これだとね、やりすぎなので自然にもう少し下ので、男性はこのままで十分綺麗ですね。はい、ではやってみましょう。よろしくお願いいたします。やってみましょう。よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。1、2、止めて、3、4、もう一度お願いします。よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。2、止めてる。はい、真下が見すぎ、1メートル先を見るようにします。真下だとね、暗く見えるんです。相手がちょっと足元が見えるぐらいの意識をしましょう。はい、でもう一度お願いいたします。よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。2、3、4、綺麗です、綺麗です。もう一度よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。はい、でそこで怖いのでね、もう一度ちょっと笑顔をお願いします。はい、心はやっぱりね、笑顔なんですけれど、顔がね、笑顔じゃなくなっちゃってる。はい、よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。はい、ありがとうございます。ということで、はい、お座りください。ちょっと意識するだけでね、最初が肝心ですよって出てきた瞬間を大事にしてください。そこで瞬間的にも相手の心をわしづかみするのは最初です。これが整ってうまくいったなって感じがすると、もう最後までうまくいくんです。これ最初が肝心なんですね、すべてね。ということです。そして足元は見られているというのは、もちろんかかとをしっかりつけましょう。男性はどうしてもこうなりがちなんですね。でもかかとはしっかりつけます。はい、それから実は足元はなぜかというと、隙は足元から出るんです。隙のある人っていうのは足が崩れてる。この人隙があるなと言ってそこに入り込もうとする人がいるんですけど、隙のない人っていうのはかかとがしっかりくっついてる人、隙がないんですね。だから、いざという時にこの人にはもう勝てないなと思わせるのは、やっぱりかかとがしっかりついてるかとか、こういうふうになっていると、もう好きだらけって感じ、どうぞいつでもっていう感じで変なね、商品売り込まれちゃうかもしれない。そういうことでかかと、ここが隙を見せないという足元ということです。はい、次 Z 方式、さっきやりましたね。では皆さんね、極端ですけれども、ちょっと Z 方式を自分のどこでもいいのでちょっと意識して
さあ端から端を見るように意識してください、ね、首振り人形に ならない程度でね。でもそれを意識するとちゃんと遠くも見つめられるようになるんですね。はい、指先は品格が現れる。実は指先ってとてもセクシーゾーンなんです。実はそうなんですね。だからこのちょっと女性のね、ちょっとこういうふうにしてますけれども、これあんまりこうなると出前持ちになるので、ね、これは良くないのでこうですね。こういうことで、皆さんが例えば信仰を指し示す時もプレゼンする時もこうではない。これは突き刺す。こう見せるのは相手を責めるという意味になるんですね。なので手のひら、やっぱりワンちゃんのお腹のように手のひらを見せて、例えばこちらの絵はどうでしょうかというふうに手のひらをこうやって見せていくんですね。もしくは1本だけの場合もあるんですね。細かいところを見せなくちゃいけないとか、こうやって1本でもこう、それでもこうではない、こうなんですね。ちょっとやってみましょう。じゃあ皆さんね、正面の方にプレゼンをしていると思います。では今ちょっと説明をして手のひらを見せるように、例えばちょっとこれをご覧になってくださいとやってみましょう。わかりやすいですね。すごい。そうで、文字を見せるとき、1文字見せなくちゃいけないときは指1本、はい、指の腹を見せます。でもこうやってね、手のひらを見せるだけでとても綺麗なんですね。これ男性も女性も、特に男性は爪を見られるとよく言われるので、ね、ぜひそうきれいにしてください。女性は男性の爪を見るっていうところがあるそうですね。そう、それで爪が汚いと、あ、この人には抱きしめられるの嫌だわと思っちゃう。そうなんですか、本当に出てるデータ的にね。なのでやはり男性も女性もセクシーゾーンと言われているんですね。これは非常に敏感なところだそうです。なので指に気をつけましょうというご案内する時もそうですね。交差でもいいんですけれどもね、こういうんでもいいんですけれども、まあ大体胸を見せながらご案内する、ね、こういうふうにご案内してください。はい、ということで指先には品格が現れるよということです。出会いの距離、これ今皆さん出会いの距離は正面の方はどのくらいの距離で合っていると思いますか？今正面の方どのくらいの1メートルぐらいですよね。これ一番目が合わせやすいので、テーブルというのは机、テーブルというのは非常にちゃんと出会いの距離を考えて定型的に作られているんですね。なのでこれもしこのテーブルが1個だったらどうでしょう。外して正面の方にあったらどれほど近づくと思います？嫌ですよね。もうこれ以上近づかないでっていうのがラブゾーンになっちゃうので、今はビジネスゾーンだから目が合わせやすいんですね。でこれを外したら大変なことになる。でも横の方っていうのは、はい、肩がすり合っても今横のまま向き合った横になったままでいいです。肩をちょっとスッと合わせてみてください。これはね、嫌な感じしない、ね、ぶつかっても満員電車でもこういうこといくらでもありますよね。これは暗黙の了解で仕方ないなと思う、ね。でもバーのカウンターバーが流行るのはぐっと相手と距離が近づく。今日は彼女をプロポーズしようとか、ね、今日は彼にちょっと告白してみようっていうのは、遠い面識で私はあなたのことを愛してますっていうよりは、横の方にちらっとお酒を飲みながらお付き合いしてくれますかってちょっと言ってみてください。ちょっとやってみましょう。はい、お隣の方にじゃあまず正面の方にお付き合いしていただけますか。お付き合いしていただけますか。じゃあ今度横の方に、はい、なんかお酒を飲んでる感じでそのカップを持ちながら、はい、では乾杯してちょっと口説いてみてください。かわいそう。よかったらお付き合いしてもらえますか。喜んで、そんな嫌な感じしないですね。正面だとかしこまっちゃうんですが、横だからちょっと親しみを
を感じてチラッチラッと相手の顔も見れるので、だからバーカウンターは流行るんですよね。そこのようにね、塚尾さんが頑張ってください、塚尾さん。ということでね、横並びっていうのは非常に近距離なんだけれども嫌な感じしない、肩がちょっとすれ合っても嫌な感じしないんですね。ということでぜひ横並びも皆さんで上手に活用していただければと思います。でもプレゼンの場合は3メートルといって、3メートルぐらい離れることはいくらでもあるので、3メートル以上の声が出るように、端の方に声が届くようにやはり声質を変えていくわけです。じゃあこれだけ近い人に「愛してるよ」って大きな声で言うのと、あなただけに聞こえるように言うのと、愛してますってちょっとやって、お隣同士でちょっとやってみてくださ大きい声というのと、い。両方やってみましょう。愛してるよ。愛してる。愛してる。ね、どこどこ行っちゃって飛んでっちゃう。じゃあちゃんとね、あなたにだけ伝えてんだよっていう感じでやってみましょう。愛してます。愛してるよ。ね、その方が伝わりますよね。だから声が大きければいいということではない。ただ声が大きく出せる人は声のコントロールができるんです。声の小さい人が大きい声出せっていうのはかなり訓練しないと厳しいので、できれば大きい声が出せる方が生命力があるわけですよね。生命力がある。なのでコントロールができやすいんです。小さい人をコントロールするのは結構厳しい。なのでやはり楽しいことでカカカッと笑う場面をたくさん作るとかね。なのでやはり心が楽しいことが大事です。そういうことですね。はい。で、背中で語るです。ね、これふっとね、ちょっとプレゼンやる時でもこの時にこうやってべったりとこう書く場合、背中がどうなってるかっていうのは貧相にならないようにするので、極力本当は背中を見せないで下手でもいいから、もう書いていく。なるべく相手の方に胸を向けながら、でも背中を見せなくてはいけない時にはやはり見られているので、やはり背筋をピッと伸ばしていきましょうという。背中とても大事ですよということですね。はい、ということで、まだもう一つだけ言ってお話します。皆さんのお手元に資料があると思います。もう一つ何があるでしょうか。北風と太陽。はい、北風と太陽知ってる方。はい、これを童話ですよね。どちらが勝つんでしょうか。太陽が勝ちますね。これを皆さんが子供に読んでるように朗読をしてみてください。まずもう大きい声でもいいので、ここはコントロールしなくていいです。感情を込めてちょっと読み上げて